演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、ちなリプトン紅茶加減にコロコロ果実のフルーツティー、コロコロバナナのミルクティーを飲みたいと思います。バナナだけ別格ってことなんですかね。こんな日は変に。ミルクティーもバナナも大好きなんで、こっちか楽しみですね。もちろんこっちも気になりますけどね。それでは。チャンネル登録よろしくお願いします。まずはこちらのフルーツティーを飲んでみます。ちょっと甘酸っぱそうな香りがしてきました。では飲んでみます。こちらのフルーツティーの方は様々な果物の甘酸っぱさが入っているんですが、様々入りすぎてどの味がどの味かちょっと分からなくなっているのがちょっと残念ですね。もうちょっと一つに絞った方が良かったかもしれません。複雑すぎて迷路に入って出られなくなった、そんな感じですね。ただスッキリはできましたので、紅茶が好きな方にはおすすめです。というわけでこちらのテイストティーです。でこちらのコロコロバナナのミルクティーは本当にミルクティーのまったりとした甘さとバナナの食感、甘さが別によりマッチしていました。バナナが紅茶に溶けているのかと思ったが、そういうわけではなく、しっかりそれぞれお互いに主張し合って、それでいてお互い高め合っている、そんな感じでしたね。ミルクティーが好きな方、バナナが好きな方はぜひおすすめしたい商品ですので、こちらのテイストとさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞終了。